ベストセラーズチャンネル、今回は坂東真理子さんにお話を伺っています。パーソナリティは山口咲子です。こんにちは、山口咲子です。今日は幻冬舎から坂東式ハッピーライフ両立力、この本を出された昭和女子大学学長の坂東真理子さんをお招きしております。坂東さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、学長の坂東先生でいらっしゃいますけれども、まずちょっとプロフィールを皆さんに聞いていただきたいと思います。富山県でお生まれになられたと。現在は昭和女子大学の学長されていらっしゃるんですよね。そうです。東京大学卒業されていらっしゃいますけど、その当時東京大学って言ったら随分と地元では話題になっちゃったんじゃないでしょうかね。それほどニュースになるほど珍しくはないけれども、もう絶対的にマイノリティで 3%、 学生のうちの 3% が女子学生で、はい、ひっくり返す 97% が男性だったんですね。ここでモテなかったら一生モテないと言われましたねそうなんですね。でも本当にもう最初から勉学に対してものすごく意欲があった先生でいらっしゃるってことですよね。そう言われるとね、なんかちょっと違うような気がするんですけれども、勉強というよりも本を読むのがすごく好きだったんです。そうなんですね。歴史とかそういうの学校の勉強以外のことが好きで、本当にやらなきゃならないことをやらないで、やらなくてもいいことばっかりやってるなってすごく自己反省してたんですよ。そうなんですか。それでも東大に。でもなぜ東大を目指されたんでいらっしゃいますか。それもあんまり実践のない話でね、親は医者になってほしいって言ってたんですね、はあ、でもお医者さんよりもなんとなく東大に行くといろいろな人生が開けるような夢を見たんですね。ところがね、別に東大行ったらいろいろなことが可能になるっていうのは少なくとも当時は女の子に対してはほとんどなかったですね。あ、そうですか。で、とにかく就職するときに民間企業は東大出た女性なんか来ていただいても、はい、我が社にはやっていただく仕事はありませんっていうことで、もう民間企業は全然試験さえ受けさせてくれなかったんです。そんな時代だったんですね、それで公務員にならざるを得なかったと。そうなんですか。ずっと公務員には向いてないんじゃないかなと思いながら34年間公務員しました。その公務員の時にまず1969年9年に総理府に入省されて、はい、その後内閣府広報室参事官、はい、その後埼玉県の副知事にもなられて、はい、そして2004年の時に昭和女子大学の教授になられて、2007年から現在の大学学長をなさっていると。そうです。いうことですよね。もう3年以上経ちましたね。学長になられて日々本当に20歳前後の若い学生の方に囲まれて。そうなんです。もう平成生まれがね大学生なんですよ。そうですね。それは先生から見るとこうなんて言うんでしょう、子供というよりも本当にね、ついこの間まではね、2004年に入ったばっかりの頃は、はい、ちょうど私の下の娘が大学生だったので、はい、娘ぐらいの年頃だなと思ってたんですけれども、もうそれから6年経つと、はい、もう娘よりもぐっと若い人たちなんだわと思うと、本当に自分の年が言ったことを忘れているんですけれども本当に皆さんにね、坂東先生の肌のツヤをね本当に見てほしいと思うぐらいツルツルのツヤツヤで、女性として羨ましくてしょうがないんですけれども。ありがとうございます。でもね、やっぱり年を取るとかね、笑いじわだとかね、魅力です。シワはいっぱい、ね、できてますけれど。いや、でも本当に何を今私がこう皆さんに聞いてほしいかというと、これだけのキャリアを積み、そしてお子様を2人育てられて、実はもうおばあちゃまだっていうのをさっき聞いてびっくりしちゃったんですけれどその中ででも片手までできる仕事ではなかったわけですよね、ずっと。公務員今はとっても評判の悪い職業になってますけれども、本当に一生懸命世のため人のために尽くしたつもりなんですよでもこういう社会が必要じゃないか、こういう政策が必要じゃないか、女性がね民間企業でね試験さえ受けさせてもらえないなんてひどいじゃないかとかね、はい、そういう情熱を持って仕事をしてきましたね。出なかったら今のこの場所にいらっしゃいませんものね、その
本当に仕事も真剣、そして子供、産んだ子供にもだって頼ってくるんですもんね、ママ、お母さんって。そうですね、その愛を一身に受けて生きてきた坂東先生が本当にお子様をお育てになられて、もう育ち終わっちゃったわけですもんね。そうですね、手を離れてしまった。もうちょっと寂しい気持ちもしますけれどもね、はい、やっぱり自分でもその保育所にね、連れて行って寝ぼけまなこの子供を起こして、連れて行ってそれ満員電車に飛び乗ってっていうようなね、大変だった時期がね、実は自分の人生のね一番充実していた時なんじゃないかと思いますね。それは先生一番今も充実してらっしゃるけど、一番っていうとやっぱりそう何があったんでしょうかね。やっぱ子供が絶対自分を必要としてくれる、代わりがいない、頑張らなくちゃっていうような感じが、やっぱりもう全身に満ち溢れていたような気がします。今はね、もちろん自分なりに今のポストも全力投球してるんですけれども、はい、もし私がしなくても代わりをする人がいたりしますからね。そう思うと代わりがいないっていうところを生き抜いてきた、そうですね、ですよね。ですごく私も先生と共感してしまうのが、自分も育ててきた、今17歳の娘が一人いるんですけれども、読ませていただいて、この坂東式ハッピーライフ両立力を読ませていただくと、もうそうそうその通り、もうごもっとも、なんここをね、こんなに端的にまとめてくださっていて、気持ちがいいとすら思ってしまったんですけれども、ありがとうございます。おそらくね、きっと山木さんなんかもね、もうね、私が言ってることはね、もう経験していらっしゃるし実行していらっしゃると思うんですけれどもね、みんな忙しすぎて、それを若い人に伝えるだけのゆとりがない人が多いので、私は少しゆとりが出てきたので、はい、もう本当に一生懸命やってる人たちにね、ちょっとこういうふうに考えると、そんなに押しつぶされなくてもいいわよっていうふうに、少し励ましてあげることができるかなと思うんですね。はい、私もなんて言うんでしょう、この前ですね、ある女性30名と一緒に話したことがあるんですね。30名の女性と、その女性らしさを生かしながら、母性も生かしながら社会と関わっていくにはどうしたらいいんだろうっていうことをちょっと話し合ったんです、そういう中で一つ出てきた、共感するなっていうのが、いつも何かせかされてる感じがする。実は、産んでる、そこで女性で子供を産んでる方は少なかったんです、まあそうですか。そうなんです、社会でキャリアを積みながら何かせかされてる感じがする、でも、私はこれを聞いた時に、あ、このせかされてる感じプラス子育てと思うと、とても手が出ないと思ってらっしゃる方多いのかなと思ったんですけど、あれもしなきゃいけない、これもしなきゃいけないっていうのとね、それときっとね、女性は若い時が一番いいのよって、まだ若いうちにやらなきゃダメなのよ、結婚する前にやらなきゃダメよ、子供が生まれる前にやらなきゃダメよっていう形でね、せかされてるんじゃないかしら。なんかこうキャリアを一個でも積んでから、じゃないと結婚も戻ってくる場所がないんじゃないかとか、ちなみに坂東先生はおいくつで結婚なされたの？それはね、私はね、本当に自分の浅はかさから皆さんにアドバイスをするんですけど、なんと24歳で結婚してるんです。大学を卒業して2年余り、ちょうどパートナーが大学院を出たばかりです、で大学院を出て就職したばかり、私は大学学部を出て、2年終わって3年目に入ったばかりのところで結婚したんです。ということは学生結婚？いや、卒業して、卒業されてから。はい、理想的だと私は逆に思うんですけれども、本当に右も左も分からない人生を十分にね、分からないから、やっと結婚したんじゃないかなと思うんですけれどね。それも強みの一個だと思うんですけど、やでいけるっていうのも、考えすぎてしまうと動けなくなってしまったりませんか。そうだと思いますね。ですよね。その、坂東先生がこの本の中で、実は人生って3つのステージに分かれるのよって、すごく分かりやすく書いてくださっていて、19ページのところにですね、ステージ A、 これは独身の時期ですよって、これはもう本当に家族、家事全く気にしなくていいから仕事に没頭してみてよっていう時期、はい、でステージ B、 子育て期、
これはもう仕事と家族のバランスを一番うまく取る、うん、ここにホッとする一言がペナルティーボックス、うん、そうなの。どうせそのこの時期はね、はい、いくら頑張ったってね、うん、成果が上がらないんだからもうね諦めなさい、覚悟を決めなさいという時期です。ちょっと人生のピーンとこうビジネスで仕事でって張り詰めた糸をちょっと緩くしていいよっていう、うん、そんな感じなんですかね。そうなんです。でもそのためにはやっぱりステージ A でねしっかり仕込んどきなさいよっていう感じですね。そしてその最後にステージ C の子離れ期があると、まさしく私が今その時期なんですけれども、いくら子供をね羽交い締めに抱えておこうと思っても子供はねお母さんさよならって言ってね自分の足で歩き始めますから。でもこのステージ B で子育てを仕事をしながら働いてたママの背中を見ている子は逆に子離れはすっきりとしているような気がします。そうですね。それにいろいろな考え方があってね、いや子どもたちをしっかりもう 100% 抱きしめて愛してあげたら、はい、子どもは満たされて親離れをする、はいはい、いつまでもね親にくっついてるのは十分に愛された記憶がないからだっていう言い方をする人もいるんですけれども、はい、子どもの性格にもよるし親の性格にもよるし仕事の性格にもよるし本当に一律には言えないんだけれども、はい、かくあらねばならないっていうふうに自分で自分を縛ってしまう、あるべきお母さん像に合わせなければいけないって言って苦しんでる人がとっても多いんですよね。私このね、うん、両立力読ませていただいて思ったのは、うん、あ肩の荷が下りるわと思ったんです。 ありがとうございますでも本当にねいい加減に、うん、いい加減にね、うん、生きていくコツっていうのはあるんですよ。そうなんですよ ね、いつもいつもね全力投球で肩に力を入れているとね本当切れちゃうんですよね。それである時ねもう燃え尽きてしまったりね、はい持続できなくなるので、はい、その張り詰め方頑張り方をどれがいい加減なのかなっていうことが分かる。そうするといい加減に生きていけるんですそのいい加減がその生き生きしていらっしゃる先生の本当に笑顔とお肌のツヤなんでしょうかね。そうですか、ありがとうございます、うん、2回もお肌のツヤのことを言ってしまいましたけれどもでもやっぱり顔というのは世間に見せるものということを考えたときに、ね、やっぱりこう柔和な笑顔とかやっぱそれもなあれですよね、心に余裕がないと生まれないですもんね。そうですね。私はね本当にね、昔はね女性は外見で評価されるのがとても気に入らなくて、はい、中身で勝負だと、うん、教養をつけると中から一人でににじみ出るなんていうような言葉に惑わされてたんですけれども、はい、惑わされてたんですかこれだけ人生を生きてくるとね、はい、やっぱり外見が気持ちがいい好感を与えるっていうのはとても大事なことだからおろそかにしてはいけないと、うん、若い人にやっぱりアドバイスしますね、うん、やっぱり少しね私はつい髪の毛なんかもね寝癖がついたまんまでブロブロしちゃうんですけれども綺麗に整えた方がいいわよとかね口紅はちゃんとはげてないかたまにチェックしなさいよとかね、うん先生は本当におしゃれも楽しんでいらっしゃるのが今日も素敵なジャケットを着ていらっしゃいますけれども そういう余裕というかね生きていく上でもやはり余裕が全くない人生になってしまうと私ふと思ったのはその余裕がないから結婚しない余裕がないから子供を産まない余裕がない、うん、その余裕がないっていう言葉っていうのは多分余裕って先生どうしたら作れるんですか。そうですね、まずはね、うん、100% 頑張らないことですね、うん、自分のね持ってる力のエネルギーのギリギリまで頑張るんじゃなしね、はい、ちょっとだけワンクッションちょっとだけワンクッション、うん、置くそこまでやることはないわよねというねちょっとだけ自分を甘やかすところがあってもいいんじゃないかと思うんです。うん、甘やかしすぎてこれもしなかったあれも本当はやるべきなんだけどなっていうのがだんだんね積もってくることが多いんですけれどもこれをねいつ頃からねそういうことを考えるようになったかっていうと私も20代の頃は、はい、とてもそういう加減が分からなくてね、うん、全力投球しなければならないそして全力投球してるつもり
してるんだけれども認めてもらえない、はい、それで傷つく、うんうん、それでやっぱり私は向いてないんじゃないかしらとかね、うん、才能がないんじゃないかしらとかって苦しむ、うん、でも本当少しずつね仕事の面でも経験を積むと自信がついてくる、実績があると周りからも少し信頼されるようになってくる、はい、うん、10年かかりましたね、余裕が できたなと気がついてみたら少し余裕が生まれたなと自分で思えるようになるには10年かかったような気がします。私ね、本当にこの両立力を読ませていただいて、私も何年もかかって編み出した知恵がポンと載ってるわけですよね。だから私これはこの本を読むと何年も無駄にしなくて済むんだなと本当に思うんです。いや本当にね、私自身もね転んだり滑ったり自分で苦しんでねやっと見つけたノウハウだなっていう感じなんです。そう思います。本当にまだ私たちの世代だとね教えてくれる人が少なかったんですね。いや結構斬新な子育てだと思います。斬新な子だと思います。ありがとうございます。本当に、私もこう子育てをいろいろしながら、生きてきた私としても、先輩から、応援歌のような本なんだなって、うん、このハッピーライフ両立力を読ませていただいたんですけれども、先ほどの話にもその余裕を持つのに10年かかったんですよ、うん、とおっしゃっていただいたんですが、余裕がある女性というのはこう近づきやすいですよね。そうですね、なんかピンピンに張り詰めていると、まあ、弾き飛ばされそうな気がしますね。しますね、近づきにくいというかね、うん、でそのもう坂東先生というと何と言ってもやっぱ女性の品格、この本が300万部を超えて、310万部、これは歴史に残るベストセラーですよね。いや本当に思いがけないですね。思いがけないですか。実はね、私は公務員時代から本を書くのが大好きで、はい、34冊目なんですよ。そんなにも。でもそんなには売れなくて、もう売れなくてもいいんだ、私はでも書きたいことを書かせていただくだけで幸せなんだと、自分の書いたものを出版してくださるところがあるだけでも感謝しなくちゃっていうような、もう悟りの境地に達して、書いてたんですけれども、はい、それが本当に思いがけなくたくさんの方に読んでいただいたんです。最初からドンと火がついたわけではなくて、じりじり。そうです、1万部余りの初版で、はい、一月経たないうちに増し刷りあれが2000部っていうように、ほんの少しずつ重なっていって、2006年の9月発売で、2006年の12月くらいに3万部になった時は嬉しいなと思った記憶があります。じゃあ結構ものすどこで火がついたんでしょうか。本当わからないんですけれども、4月頃新入生の方たちなんかがいろんなところで読んでくださったのかなとか、女性がね圧倒的で、読者層が9割近くが女性で、男性はやっぱりあんまり読んでくださらないみたい。そうなんですか。私これ男性が女性にプレゼントしてるのかなと思ってたんですけど、残念ながらあんまり男性は買ってらっしゃらないんですね。そうなんですか。でもよくね、たまに読んだその1割の男性からの感想としてはね、いやこれは男性にも当てはまりますよっていうことをよく聞きます。それは男性のもマナーとしてということなんですかね、人として。マナーというよりも、まあ、その本は大体マナー、それこそ表をきちんと、外見をきちんと整えるっていうことと、はい、どういうふうに考えるかっていうの、内面的な部分と2つあるんですけれども、その内面的な部分に男性の方は共感してくださることが多いようです。そうなんですね。私はね、本当に女性が男性と違うところは、男性はやっぱりどうしても組織の中でね、負けたくない、はい、あいつよりは上に行きたいとかね、やっぱ競争心がとても強い、それから権力志向が強い、権力のある人にはどうしてもペコペコする、はい、それで弱い立場の人に対しては威張るっていう人が多いんですよ、はあ、私は男性には立派な方がたくさんいるけど、その男性の立派でない部分は真似してはいけない、女性がせっかく社会へ進出してもね、
男性の真似をして男性の悪いところを真似をして進出するんじゃね意味がない。やっぱ女性がそういう前者の鉄を踏まない、はい、いやゆとりを持って、女性じゃないとできないことって何かあるんじゃないだろうかっていう自分のずっと問題意識として、はい、持ち続けてきたことをその本の中で書いたなって気がするんです。そうなんですね。その女性じゃなきゃできないっていうのが例えば本当に一つは子育て、うんだとも思います。まあ、男性ももちろん助けていただきたいんですけれども、でもやっぱり産み育てるというその母性の発揮しどころというのはやっぱりこう会社であれば部下、はい、家庭であれば子供、これは両輪で結構いい具合に回るんだと思うんですけど、どうでしょう。その相手が完全じゃないものを育てていく、チャンスを与える、アドバイスを与える、そういう形で育っていくのが、自分が育っていくのも嬉しいけど人が育っていくのも嬉しいよっていう経験はです、ね、きっと家族、子供に対してだけではなしに部下に対してもあると思います。ですよね。その子供を産む産まないというのは選択できる人もいれば選択できない人もいるかもしれなくて、でそれをすごくネガティブに捉えるというよりも、私はすごく思うのは社会で後輩たちを育てることができたら、その愛情っていうのは結構満たされるものだと思いますよね。自分のその、血を分けたっていうようなね、生物学的 DNA を伝える子どももとても可愛いですけれども、社会的な DNA っていうか自分の考え方とかね、自分の考え方を分かってくれる、理解してくれる後輩とか部下とかっていうのもやっぱり可愛いですよ。でもやっぱ多分その気持ちが強い坂東先生だからこそ、この昭和女子大学の大学長っていうことなんだと思います。本当にまだね、学生たちはね、これから人生をね歩み出していくのでね、本当にいろいろなことをね伝えてあげたいなと思うんだけど、ね、大変だけど頑張んなさいねって感じねそこにはものすごくもう語り尽くせないいろんなものがあるんですよね。ここに今坂東先生の本がいっぱいあるんですけどね、実は最近発売になったばっかりの、これは講談社から出た錆びない生き方、はい、もちろん女性の品格、今取り上げている坂東式ハッピーライフ、両立力、美しい日本語のすすめとか幸せの作法とか、私結局坂東先生は女性の人生の応援団なんですよね。そうですね、やっぱり女性をやっぱ頑張ってもらいたい、頑張っていっていうか、ね、充実して生きていってほしいなってすごく思いますね。幸せになってほしいな。そしてね、その両立力のところでもね、はい、大変だなって思う、自分が思うように仕事ができない、不甲斐ない自分が情けない、はい、そういう時期を経験することが実はとても人間として自分を育てているんですよ。いつも思うように頑張、私はちゃんとやってます、頑張ってます、だとさっき言ってたゆとりが生まれないんですね。どんなに気持ちはあったとしても思うに任せない時期がある、悔しい時期がある。自分がそういう時期をね通り越していると、他の人がそういう時に苦しんでいるのを見ても分かるし、受け入れることができるようになるんじゃないかと思います。はい、ありがたい言葉だと思います。結構そこでじりじりしてしまうと、また子供に辛く当たったりっていう経験を私も持ってるので、そこのところを脱することが一番難しかったかもしれないです、ね。本当に、ね、自分がもどかしいのね、ちゃんと100点満点のお母さんにもなれないし、100点満点の仕事職業もできないしね、もう私何やってるんだろう、ここは潔くねきっぱりやめた方が、みんなが幸せになるんじゃないかっていうふうに思いがちなんだけど、それはもうステージ B なんだから、そういう時期を経験することがあなたにとってとっても大事なことなんだからってアドバイスしたいんですよね、その人生はギアチェンジが大事って、だからこうスタートアップで大学を出て社会人っていう時のその勢いのままじゃなくて、ギアチェンジして上手に生きていこうっていうことを、教えてくださってるんですよ、ギアチェンジするときはね、本当にね幸せじゃないんですよ、情けないんです、悔しいんですよ、自分がね、でも仕方がない、まあ、こういう時期を耐えたっていうことが後で一つの達成感というか、自分を受け入れる、私あんな時もあったんだからっていうふうに
自分を、まあ、認めて、あげることができるようになるんじゃないかなと思いますね。でもなんか今伺っていて、そこがもしかしたら人としてのすごく魅力の部分になるのかもしれないですね。いつもいつも、ね、思うようにに人生がなると思っていると、とてもそうでないと挫折してしまったり、はい、あるいはそうでない人に対して反発してしまったりっていうふうに、余裕がなくなるのかなっていう気はしますね。うん、その余裕、そしてちょっと面白いエピソードが1個あったんですけどね、その余裕という言葉で、余裕って本当にまさに品格に影響するなって思っていた矢先に、実は今日私会社を出てくるときにですね、スタッフに今日は坂東先生に会えるのよって言ったら、もうみんながえっって言ったんですね。本当実はってある女性が言ったんです。私娘が中学1年生の時に、お母さん今年の誕生日プレゼントはこれよって言って、女性の品格をもらったそうなんです。 ありがとうございます。中1の女の子か、中1の女の子、お母さんに、あ、嬉しいな。本当になんでそれを私に渡したのかって、そのうちのスタッフは、うん、未だに謎が解けないなって言ってましたけれども、私は多分母親という役目だけじゃなくて、女性というお母さんを見てみたいとか、彼女曰く品格持って生きてって思ったんじゃないかなんて笑ってましたけど、うん、やっぱり中学生の子も目をつけるんですね。嬉しいですね。うん、でも本当そういう意味ではね、きっと子供も母親に期待しているし、はい、夫も実は言葉には出さないけど期待してるのかもしれませんし、時にはそうした期待に応える自分であるように、自分磨きをするっていうのも大事なんじゃないかしら。ですね、本当に幸せな親子関係をね、ちょっと今日は聞いて出てきたんですけれども。いいですね。うん、今もね、自分のそのこれからどうやって生きて、こう仕事どうしようとか、子供を産みたいんだけどって迷ってる方がいたら、ぜひこの坂東先生の坂東式ハッピーライフ両立力、手に取ってみてください。私が肩の荷がちょっと降りたように、肩の荷を下ろすって結構いいですよね。いいと思います。そしてきっとそれによってね、一回り人間が大きくなるんじゃないかと思いますよ。本当ですね。欲しいもの何でも手にできるよっていう、こうメッセージがこうひしと伝わってくるこの本、ぜひ手に取って読んでいただきたいなと思います。そして、発売されたばかりの錆びない生き方、これはぜひ、40代50代の方に、そうですね、ちょっと年齢が50代60代の方たちに読んでもらいたいなっていう本です。こちらの両立力は、私の娘、まさに30代40代になるかなっていうような人たちに、うん、きっと役に立つんじゃないかなと思います。本当にこれだけの本をもう40冊近くお出しになってらっしゃる、坂東先生の、まさになんて言うんでしょう、初めてのノウハウ本だそうです。この坂東式ハッピーライフ両立力、ぜひ手に取ってみて、坂東先生のように、生き生きと生きれる人生をいろんな人にも、掴み取っていただければと思います。今日は、坂東式ハッピーライフ両立力、この本を幻冬舎から出された坂東真理子先生にお越しいただきました。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。